今回は新選組大使が愛した女たちを紹介します。新選組局長近藤勇がのめり込んだ遊女みゆき太夫とおゆき太夫。実は近藤勇局長は遊女を身請けしています。それも最高クラスの太夫です。一番下のクラスの遊女を身請けするだけでも最低200万程度かかり、太夫クラスになると億はかかったでしょう。それだけのお金を貢いで手に入れた女性、それがみゆき太夫。しかしとびきりの美人だったみゆき太夫を休息所に住まわせていたものの、1年後には他の遊女を身請けします。これは諸説あり、みゆき太夫が病死したためという説と、みゆき太夫に手切れ金を渡して別れた説とあるようです。しかも次の女性がみゆき太夫の妹にあたる人物、身請けした後はおこうと呼んで寵愛したそうで、おゆうという娘を設けます。娘はその後芸妓を経て貿易商を営む男性と結ばれたんだとか。姉妹だろうと美人なら厭わず手を出す勇は相当に女好きであることがわかるわけですが、実は勇には正妻が江戸にいました。今でいう単身赴任先で好き勝手楽しんでいたというわけです。さらにこの二人以外にも近藤勇は駒野という女性との間に男児を設けています。駒野も芸妓であり、先ほど名前が挙がったみゆき太夫とも親交があったんだとか。駒野とみゆき太夫が話した記録が残っているようで、勇と駒野の間に生まれた子供は寺に預けられ立派な僧侶になったんだそう。この駒野は勇が亡くなった後、新選組の近藤勇がいかに勇敢であり素晴らしい人物であったかと称える講演をお金を支払って行いました。それにより旧幕府軍の属軍とされていた新選組を称えるとは何事かと新政府に捕らえられ、髪を切られて追放されたんだとか。そこまで心酔させるとは、近藤勇は相当に魅力のある男性だったのでしょうと。こんなに遊びほうけていた勇ですが、実は正妻と呼ばれる女性が江戸にいました。新選組局長近藤勇の正妻常、常は清水徳川家の家臣の娘で、妻女近藤勇と結婚する時にはすでに24歳で、当時だと豊島行き遅れと思われる年齢。理由としては常は器量よしではないというより残念なお顔立ちだったと言われています。ではなぜ多くの女遊びをしていたと有名な近藤勇が残念な顔立ちをした常を選んだのでしょうか。こんな言葉が残されています。美人は貞淑を欠くのが世の常である。しかし仕込めは自分が人並みでないことを知っているから、真心を持って夫に仕え常に控えめでいるものだ。自分がことさらに仕込めを選んだのはこの太くある女性を得たいと願ったからだ、要するに言うことを聞くと思ったから、という何とも時代背景を感じさせる男性の思考ですね。結婚してから長女も設けます。また結婚したからと他の女性たちと一切の関係を断ち切ったなんてことはなく、新選組が大きくなり羽振りが良い時期は遊女のもとに足しげく通ったそう。妻とはほとんど顔を合わせない生活だったんだとか。ただ鳥羽伏見の戦に敗れ落ち込む勇は妻子に会えるのが楽しみだと言ったそうです。勇が戦で亡くなった後も常は再婚することを拒み、二夫には仕えないと言い一時は自害しようとしたとすら伝記があるようで、明治25年56歳で亡くなるまで夫近藤勇一筋を貫きました。三味線屋の看板娘おことと土方歳三、おことは江戸の内藤新宿近くの戸塚村、三味線屋の看板娘、近所でも器量よしと評判で、土方歳三が一度は結婚を考えた女性なのではという説があります。しかし時代が流れていく中で土方歳三は自分の名を挙げる野望大志を抱くようになり、天下騒乱の今自分の名を挙げることをなす、だから自由な身でいたいのだというようなことをおことに告げ別れたんだそうです。遊郭の芸妓たちと土方歳三、土方歳三と相当に仲が良かった小島鹿之助に宛てた手紙では、京にては島原花君太夫、天神一の祇園にてはいわゆる芸妓三人ほどこれあり、北野にては君菊小学と申しそう老舞妓、大阪新町にては若鶴太夫ほか2、3人もこれあり、北野新地にてはたくさんにて筆にては尽くしがたくと、花町の女性たちが土方に惚れてモテまくって困っているという内容の手紙があります。おそらく10人以上の女性から言い寄られていたのではないでしょうか。その中でも特にお気に入りの芸妓とは子供も儲けたようです。
しかし残念なことに、その子供は幼くして亡くなってしまいます。土方歳三は相当に女性から人気があり、女性から寄せられた恋文を一冊に綴った婦人恋冊という書籍も残っているほど、これは現在仙台の博物館に現存するそうです。また相当に女遊びが激しかった土方も、近藤勇局長が処刑されて以降は一切の女遊びをしなくなったという説もありました。沖田総司と医者の娘、先に紹介した二人とは打って変わり、沖田総司は全く女遊びをせず、近所の子供たちと遊んでいる方が多かったんだとか。しかし近藤勇局長の甥である近藤雄五郎が残した記録によると、沖田はその娘のことになると涙を流して語ったそう。あくまで一説ですが、医者の娘と結ばれることがなかったのは、沖田が忠義を示した近藤勇の反対があったからだそう。当時は結婚相手が誰かということでも評価される時代、沖田が町医者の娘と結婚とあっては世の中から軽く見られるのではと懸念し、結婚に反対したのではないかということらしいです。これが遊女で身請けをしてということなら話が違ったそう。沖田総司は優秀な剣士であったものの、肺結核となり戦場でもなく愛する人の近くでもなくこの世を去りました。二番隊組長長倉新八と小常、沖田総司が最も新選組で強かったと言われる一方で、いやいや実はその沖田総司よりも強かったと言われるのが長倉新八。島原遊郭の芸妓小常は長倉にとって妻同然の人物であり、新八はこの小常との間に娘を設けます。長倉は相当にこの小常を非常に愛しており、自身が残した記録に聖家の名字である長倉姓で小常を記したんだとか。しかし残念なことに、長倉新八が王政復古の大号令で出撃する2日前に亡くなったそうです。産後の日立ちが悪かったんだとか。当然長倉は駆けつけたいと思ったのでしょうが、出撃を控えた身であり、しかも組長という立場、人を向かわせてやることしか叶わず、娘と会うことすら叶いません。しかし向かわせた乳母が機転を利かせ、出撃する前の長倉の元まで娘を抱きかかえてきてくれ、長倉は娘と会うことができました。次の娘との再会を果たせたのは明治32年の1899年、王政復古の大号令が1837年ですから、実に62年ぶりの再会。娘は立派に尾上小亀という役者になっていたんだとか。原田佐之助が1500万渡した妻マサ、10番隊組長原田佐之助は他の隊員が目かけを取る中、一人の女性を愛しました。その女性の名はマサ。位が高く結婚するまでに大変だったという説もあれば、町娘だったという説もあるようです。二人の間には男の子が生まれ、名は茂。家族三人幸せに暮らしていたのですが、鳥羽伏見の戦いに出撃することが決まります。明日出撃という時、原田はマサのもとに大金を抱え帰ってきました。その額は200両とされ、およそ1500万円です。それをマサに手渡し、子供たちを頼むと告げたそうです。実はマサのお腹の中には新たな命を授かっていました。そしてこれが二人が会話をした最後となります。その後マサは子供を出産するも、すぐにその子供は夭折。新政府軍により新選組関係者たちは厳しい取り調べを受けましたが、マサもそのうちの一人でした。辛い状況に耐えてこれたのも、ひとえに子供のため、夫に再会するためです。しかし戦の負傷が原因で夫である佐之助は亡くなってしまいます。そのことをマサが知ったのは3年ほど経ってからだったんだとか。1930年の昭和5年、83歳までマサは長生きしました。まさに時代に引き裂かれた2人ですね。いかがでしたか？印象的だった写真が何分のものか、よかったらコメント欄で感想と一緒に教えてくださいね。チャンネル登録と評価をしていただけると嬉しいです。動画に関して何か間違い補足などあれば優しく教えていただけると助かります。それではまだ見ていない動画はないですか？よかったら他の動画もぜひ見てください。